やったー。いいね。ナイス合わせ。ちょっと失礼だよ。おーい、でかいでかいでかい。あっ、バレた29グラム。ちょうどこれが29だから。うわー、切られたん？うわ、切れた。え、持ってかれたん？多分ラインね、ダメージが出た。裏返して。裏返して。あと痛がっとるやん。本当やね。食ってこんやろ絶対。熱い。ナイスキャッチ。来た。やべえ、やべえ、ちょっとでかいぞ。ハイパーのルアーはついてないね。めっちゃ黒いわ。ずーっと影におったんかな。多分穴の中入っとったんやろ。ね、あのピンスポットにピッて入れたらもう速攻だった。いやー、ナイスキャッチ。ナイスキャッチやわ今のは。びっくりした俺も。ハンプバックいい仕事しとる。ねえ、こいつはいいわ。
なんか長いっちゃ長いんだけどね、太くないんだよね。体型何29、28ぐらい。細いよね。そうだね。こいつは痩せとるな。バイバイ。やったー。これでかい。30。え？うん。ゴチゴチ大きいね。こっち側におった。かわいいな、イワナだ。バイバイ。See you。アイパーごめん、釣ったわ。エビった。ああ、そうです。ああ、そっちだ、そっちだ。僕だよね。波だから。え？え？ナイスナイス。27。 7。 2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 7. 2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 7
結局やっぱ写真とも撮れるわ。そうデジカメ持ってきたくせにそうなんやめんどくせえや。でかいちょ入ってはい。はいあー100ぐらいかな。尺どうかな。これよりでかいのが出るんだよ。まあねやべやべやべおいここは止めとくおいおいおいでかいでかいいやいやナイスサイズ。ナイスサイズこれは尺近いね。近いねバイバイ気持ちいい。